それではこれよりローサンショーを始めさせていただきます。まずはじめにローサンたちの紹介をしていきます。一番右端からヨーコ、ミッキー、ランビー、アフリカゾウのサンビー、プーリー、バリー、ミニスター、公園生まれのユメさん、リリーさん、よろしくお願いします。ゾウさんといえばこの長いお花ですね。ただいまからミニスターとランビーがお花を器用に使って大きな丸太を運んでいきます。ランビーとミニスターの後ろにはリリカが角を運んでいます。そして、ゆうきはリリカの尻尾をしっかりと持っていますよ。それではここでお客様にご参加お願いします。ゾウさんの長いお花にぶら下がってみたい方いらっしゃいませんか？その場で大きく手をお願いします。はい、ゾウさんのこのブロスを取り込んでるんだよね。9匹乗れるって言うと9匹乗れる、そこで生まれた子じゃない。もうそれ見ちゃう。マジか。うわぁ、とても力も綺麗ですよね。ご参加どうもありがとうございました。ゾウさんたちの長いお花が食事をするときや他のゾウさんとのコミュニケーションのときに使うなど人間の手と同じ役割をしているんです。次はユメさん、リリさん、ユウキがお花でフラフープを回ってくれます。回しております。ここはとても上手ですね。では真ん中にいます。3歳のゆうきには3本回しに挑戦してもらいます。3本回しますせ。おお、すごいすごい。あー、上手上手。ぐちゃぐちゃされてる。すごい。かわいそうに。回してくれましたね。はい、ご苦労さん。次はゾウさんが帽子をかぶせてくれます。ゾウさんに帽子をかぶせてもらいたい方はその場で大きく手をお願いします。帽子ポンポンされるのちゃう？水巻きです。水巻き。